すごいですよね。びっくり、これだけ広い。はい、行くよ。行くよ。はい、行くよ。おかゆ。はい、はい、はい、はい。いいね、いいね。やっぱ男嬉しいね。最近は何やで、あと桜は最近出ていかんの。そうなんですか。今日はなんか。今から行って絶対でもいいか。上浴びしてるね。暑くなってきたから、ね、比較的かもしれないですね。ね。みんなで食べちゃうからすごいですよね。びっくり、これだけ広いのに全部食べちゃうってすごいね。日陰から出られない。今日。そうなんだよ、本当に。兄弟みたい。ね、テンさんって。可愛い。じゃれ、双子みたい。本当に双子みたいだね。あ、来た。どかされる。どいてって。お水、給水。お利口。お母さんいるから行ったんだな。お母さんいるとね、おいしいものがあるかもしれない。お手伝いの方は土日とかにも来るんですか？
して一生懸命。森って森って書いてるから。草も知らないじゃん。どっか遠くでなんて上の子たちかな。上の子たちか。うわ、上の子たちだっけ。